まず今回 のテーマから話しますと、今回のテーマ自体が、マイナス 37.89 度、これが水銀の行後点になるんですね。なので、後半はシルバー見えして、結ぶところで、行後点のポイントとプラス、花盛りというのもあったりして、ちょっと違う意味のサプライズという意味で、今回はすごくタウンウェアにこだわって作ったのが今回のテーマです。正面から音楽が流れてきたと思うんですけど、パイプの組んだものなんですけど、あれが震えることであれ自体がスピーカーに変わってるんですね。あとは、ちょっと今回、日照工業という日本でもスパッタリングの技術を持っているところとコラボさせてもらったんですけど、洋服自体にチタン加工をして、グラデーションでちょっとシルバー見えしているものだったり、本当に、リアルクローズ、タウンウェアに、特化したデザインにこだわりました。特にチタンなのでアレルギーも感じない、金属アレルギーもないという意味で、チタン。スウェットでも、なんですかね、着るもの一人一人の価値を高めるようなデザインができればなとは思ってます。スウェットでもセクシーに着てもらいたいなというのはあります。あまりセクシーな着方をしない、メンズの方が多いと思うので、僕はメンズに関しても、セクシーで、ちょっと強い中の美しさが、セクシーとして表現できればなと思ってます。もともと僕がニューヨーク行って学んだきっかけでもありますように、やっぱビジネスシーンというのはずっと大切にしてたんですね。もともと僕の展示会自体はすごくスウェットも多く、すごく着れるものが多かったんですが、コレクションでは今までそういう表現をしたことがなかったので、本当に今まで作ったものを、きっちりと表現したのが、今回です。空間作りにこだわったという意味で、音楽をその鉄素材で流したかったという意味で、水銀イメージです。本当にそのままのファブリックで、チタン加工、今回スパッタリングしたんですが、そのまま表現しちゃうと本当に、タウンウェアになっちゃうので、ちょっとシルバー見えするという意味で、タウンウェアのギャップでちょっとシルバーっぽく見せたのが今回のプロジェクトです。今回も迷いました。やっぱりビッグブランドでものすごく体数を作ってすごく動力も使いました。でもそこで、僕が手を抜いたわけではなくて、エイディグリーファーレンハイトに対して手を抜いたわけじゃなく、逆にメンズも増やしましたし、レディースの奥行きもすごく増やしました。特に今回は両方コレクションを発表することに、特に僕自身だけですけどこだわりました。もともとやっぱり自立した女性、セクシーであって、強い女性像というのをずっと描いてきたつもりです。